皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、お金と自己肯定感は連動する、お金に対する罪悪感は事業の成長を妨げるというお話をしたいと思います。何度かですね、こちらの方の動画とかでもですね、お金のマインドブロックに関するお話は何度かしてるんですけれども、それでもそれでもなかなか女性起業家ないしは駆け出しの頃、数年経ってる方でも似たような状況に陥ってる方とかも結構多かったりするので、また今回ですね、こちらの方のテーマを設けて、少しでもこう皆さんの感情を解放した形で、捉えてっていただければいいのかなっていうふうに思いまして、このテーマを取りました。ですね、お金に関するそのブロックが強いと、口座の価格設定とかもすることができない、要はできないっていうのは、必要以上に自分の価値を貶めて低い金額しかつけることができないんですよね。そうすると結果どういうことになっていくかっていうと、例えばその、事業をするっていうのは、もちろんその教えることによって知識欲で学びに来る人に対してそれを与えるっていうことで の精神的な充足感があるっていうのは分かるんです。でそれは教室の授業をする先生ほぼほぼ、もちろん私もそうですけれども、その知識を知りたいっていう人に教えた、喜ばれた、感謝された、嬉しい、この領域はもう誰でもが持つ自然の要求であって、喜び感を持って仕事をできる使命、ミッションに近いものもあるっていうのも全然理解できるんです。ただし事業とかになってくると継続しなくては意味がないので、そういった時には当然収益化をしていかなくてはいけないので、私は趣味でないお仕事をしたいのであれば、ちゃんと収益化する事業を行いましょうということを、よく言っているんですけれども、その段においては絶対にお金っていうものが関わってくる、要は対価として、サービスの対価としていただくっていうことになるので、その自分の方の器を広げないとですね、お金が入ってこないという、今日はそういうお話をしていきたいと思います。まずですね、最初にお金っていうのは、その受け取る側の気持ち、器ですね、これがあるかないかっていうのは非常に大きいんですよね。お金を受け取る器っていうのが、要は、何か違うところでも似たような話を読んだことがあるんですけれども、罪悪感がある方、お金に対して罪悪感がある方っていうのは、例えば20万円を受け取るっていうことにもうすでにこう、私そんな金額もらえるような人間じゃないっていうマイナスの気持ちの作用が働いてきてしまって、お金を受け取れないですよね。だけれども、ちょっと言葉の例え悪いかもしれないですけれども、ホステスさんとか、キャバクラ、クラブのお姉さんと夜のお仕事の方っていうのは、男性からですね、そういう駆け引きがあるからっていうことがあったとしても、100万とか200万とか300万を受け取ることに躊躇しないんですね。罪悪感も感じないんです。だから100万円とか200万円とかのお金を受け取ることが、それに対する見返りがどうのこうのっていう話はさておきですよ。受け取るっていうことに関して罪悪感を感じるか感じないかっていう部分、要はその方たちは自分に価値があると思ってるからそのお金を受け取るわけですよね。対価に何を支払うかは別として、ですから価格の設定をするっていう時に、低い価格でしかつけられないっていう方の場合には、基本的には自分がそのお金を受け取る価値がない人間ということを深層心理的に自分が思ってしまっているという可能性が高いんです。でここで一つ誤解してほしくないのは、例えば、スキルもないし、本当にその外に歌っているような内容に見合うだけのサービスを提供できる実力もないのに、例えばそうだな、教室ベースで言うと大体 4,5 千円が世の中の相場だった時に、5万円っていうのをいきなりつけると、それはちょっとぼったくりでしょうっていう話になってしまうので、そういう極端な話ではなく、横並びで皆さんがそういう価格だから私だけ1万円つけられないなとか、
私だけ2万円という金額は無理とか、そういうものが一つブロックになって、提供する価値が世の中においてレアなもので、しかも求める人がいて、それがすごくこう大事なものなのであったら、やっぱり2万円でも3万円でもそれは価値があるものっていうことになるので、その価格をつけるのに躊躇する必要はないんですよね。ですから、その自分の価値ももちろん見つけなくてはいけないし、そういう自分であるっていうことを自分が理解する、まあそれをまた見つけてあげるのが、まあコンサルの役目だったりもするんですけれども、低い価格しかつけられない人はですね、やっぱりそういう私って安い人ですっていう波動が出てしまうんですよね。だから当然安く見えてしまうっていうものもあるんですよ。で、なんでまあ私がこういうことを言うかっていうとですね、営業をやってましたね、私会社員だった頃で、特に私が扱うのは高額商品のまあもの、ブライダルの方も家もそうなんですけど、旅行もそうなんですが、一般的に非日常のものですね。家は日常なんですけど、買い物する時には非日常じゃないですか。ブライダルは一緒に、基本的には一緒に1回って言われてます。2回の方も3回の方もいらっしゃいますけれどもね。で、旅行とかもまあちょいちょい楽ちんな旅行とかはしょっちゅう行けますけれども、ね、ハネムーンとかもありますし、記念になる海外旅行っていうとかなりこう久しぶりにやるものを見て、ちょっとだからもともと扱ってた商品が高額で非日常のもので、形がないものを多く扱っていたっていうのがあったので、私自身がその金額を例えばお客様に伝える段において、いや高いですよねこれねとか言いながら伝えるのとですね、いや これはこういう、これこれこういう事情とこういう内容で、その感覚から言ったらこれ安いですよって私が言えばですね、騙すとかじゃなくて本当に自分がそう思ってるんですよ。そうすると、それをその方は安いと思って買いますから、それを言い切れるか言い切れないかっていうものは、その商品を惚れ込んでるか惚れ込んでないかっていうことと、その人の情報をどれだけ知っててその人のためになるかっていうことを語れるかっていうことが一つポイントになるので、まあ、例えばそうですね、大型の商品とかだと、それを打ち合わせが終わった後も一緒に見ていくっていうことで、私が担当になりますっていう形になると、私という人間がそこについてくる価値っていうのが出てきますよね。だから当然そういった値段を言っていくっていうのも、まあ、責任を持ってお伝えするわけなんですけれども、私だけじゃなくてもですね、まあ、心底をその商品に惚れ込んでいるようなセールスの人がこれは素晴らしいということで、押し売りじゃなくて語っているだけでその商品を欲しくなるっていう方は非常に多いんですね。私も番教室だった時に、新コースとか構想がもう頭の中にあるものを語るだけで、金額まだ決めてないんですよ。決めてないんだけれども、こんな風にしてこういうのでこういうコース作ろうと思っててとかっていうのを、まあ、すでに来てくださってる生徒さん、要は信頼関係がもう結ばれてる方ですね。この方たちとかはもうそれを聞いただけでそれ入りますって言いますからね。なのでもちろんその金額を伝えた段階でやめてもらって諦めてもらっても全然いいですよっていうことは伝えるんだけれども、まあ、大概来ますって言った方はもうそのまんま申し込みっていう感じですね。ですから高い商品、まあ、安い商品いろいろあるんですけど、特に私が得意だったのは高価値のもので、それが自分が惚れ込んでて思い、いいなって思い込んで説明ができる商品だから、いいなと思う商品じゃない商品は売れないんですよ。やっぱり売るために売るテクニックを使うっていうことになってしまうので、だからそういう商品は扱えないタイプの人間でしたね、私の場合には。だから無形のものが上手に売れるっていうのは、その将来に見えない価値を見せてあげて、それで
それを作り込んでいくっていうのを一緒にやっていくっていうことで、ものが出来上がっていくっていう、まあそういうものを売るのが多分得意だったと思うんですよね。だから私は高い商品をストンと売れるっていうのは、逆に言うと自分がお金がなくて苦労して いたから、逆にお金の価値が分かっているので、お金を作ることができる、ないしはそれを説明してその商品はその人に役立つと思えれば、高い金額でも躊躇なく言えるっていうのは自分が貧しかったからだと思います、うん、そしてその対価として自分がお給料を得る、ないしはまあサービスの対価としてお金をいただくっていうことに躊躇がないのは、それだけの価値を提供しているという自信があるからなんですね。まあ、これをだからお金の器っていう言葉で多分言われると思うんですけれどもね。で、これっていうのはある程度こう自分の中で作っていかなきゃいけないマインドだったりもする部分はありますね。結局、まあ、セールスマンっていう人がいたとして、めちゃめちゃ自信なさそうにその商品勧められた場合、買うかっていう話ですよね。やっぱり自信を持って、これはもう本当にいい商品でっていう、騙すとかそういう領域ではなく、きちんと勧めてもらえる場合にはやっぱり買おうかなっていう気持ちになったりしますよね。ですから同様にですね、ことさらにブランド品を買えって言ってるわけではないんですけれども、例えば波動調整っていうわけじゃないですけれども、高級ホテルのラウンジっていうのは、やはりその価値を認める人たちがラウンジにいたりとか、あとお茶を飲んでいたりとかしますので、そういうお金持ちの層の人々がそこにはいらっしゃるわけですよね。で、私もですね、昔それこそお金がない頃っていうか、まあ、若かりし頃はですね、お茶コーヒーとか 2,300 円とかで飲めるわけじゃないですか。だけれども、例えばフォーシーズンとかグランドハイアットとかリッツとか、ああいうところに行くと、まあ、当たり前ですけれども、お茶1杯コーヒー1杯が1400円とか2000円とかしていくわけですよね。そういうティーカップにも入ってるし、器を温めてくださったりとか、なんか高そうな小さなお茶菓子がついてたりとかっていうのがあるにしてもですよ。前に京都のリッツカールトンに行った時に、なんだっけな、アフタヌーンティーだったかな、こうなんか 3段にお皿にこう乗ってきて、お茶のポットがついてみたいなそういうのを4500円かな、確か5000円だったかな、なんかそれぐらい、いや5000円あればかなりいいランチ食べられますってっていう世界なんですけど、その日はちょっと翌年のですね、新しい企画、まあそれもそこそこ高単価のもので、お客様にとってもこうちょっとこうセレブリティな高級感のあるような、そういう素敵な気持ちも味わってもらいたいっていうことも加味した企画を考えたかったので、なので自分がやっぱり豊かな気持ち、そういうこうゆったりしたお金をちゃんと払ってその空間にいる自分みたいなところで企画を作りたかったんですよね。だからそういう波動調整じゃないんですけれどもね、そういうお金の使い方をするとやっぱりそういう思考になっていきますので、そういう商品を作っていくことができるので、節約はもちろん無駄に使えって言ってるわけじゃないんですけれども、必要な時には、まあ、そういったものにもお金を使うことができる、それを自分に許可できる、いや私なんてそんな2000円のお茶飲むなんてとかいう人は、やっぱり2000円のお茶を飲む人とは当然ですけど付き合えないし、その価値観の中で商品を作っていくので、まあこじんまりとまとまる感じになりますよね。だから高い商品を作ることが別にいいっていうわけじゃなくて、必要以上に自分の価値を下げることはないっていうことなんですよ。だから形から入るっていう方法とか、よく外見変えると人ってこう変わるって言うじゃないですか。だからそういったものを自分に許可を出す、ちょっと高級ホテル、まあいきなり五つ星とかはもう気遅れしちゃうから無理っていう場合には、ビジネスホテルよりちょいっと上のね、シティホテルと呼ばれるところにお茶をしに行くっていうことからスタートしたり、たまにはランチもいつも例えば500円のワンプレートセットで食べてるのであれば、たまには3000円のランチ食べてみるとか、そういうこう価値観を変えることによって、お金を使ってもいい
自分に許可を出す、まあ、当然許可を出すっていうことはそれを稼がなくてはいけないんですけれどもね。だからその形から入るっていうのも、まあ、一つ方法ですね。自分の肯定感を高めて自分の価値を高めるっていうことで、その際にはそれを買ってもいい、ないしはそういう時間を味わってもいい、自分に許可を出すっていうことも必要になるので、自分がそうしたいからそうするっていうあのことをするとですね、それに見合った自分になっていくんですね。これ不思議で、自分が実際体感してるんですよ。初めてそれをやるときにはうわ高い、分不相応かなとか一瞬思ったりするんですけれども、いやでも今してみたいし、いやその分はまた稼ごうみたいな感じで、まずはそっちの世界に飛び込むとまた違う発見があったり、自分が居心地のいい空間とか心が豊かになる感じを感じ取ることができると、やはりそういったゆったりした気持ちで商品構成とか作ったり考えたりする場合には、こうキチキチしてキリキリした状態で作ってないので、やっぱり豊かな人がね集まってくるんですよ、そこで作った企画とかプランっていうのは。だから当然その、まあ、お金持ちの心理っていうわけじゃないんですけれども、そういう人たちがどういうことにこうお金を投資することを意図わず買うのかっていう心理を理解するためにも、そういった場所にやっぱ出向く必要があったり、買ってみる必要があるんですよね。だからちょっとだけ変な話をすると、例えば私はコンサルタントですけれども、私が例えばじゃあ50万円っていう商品を持っていたとして、その50万円の商品を人に売るためにですね、私が他のコンサルさんの10万円のしか受けたことがなかったら50万円の商品って絶対作れないんですよ。だいたいその倍から3倍ぐらいのお金を払ったような講座を受けたことがあれば50万円っていう商品は作れるし、どういう人が買うのかが想像つくんですよ。私も150万とかっていう商品というか、まあコンサルというか、まあ、それを買ったことがあるので50万円っていうのは作ることができるし、100万円も作ることができるんですね。その価値と未然に起きるっていうことを自分で体感してるからなんです。だからある程度上目の講座を受けたことがある人であれば本来は作れることができるはずなんですよ。例えばコルドンブルーを卒業してるっていうと、コルドンブルーの一過程、私3回のセットのだけ受けてやったことありますけれども、3回で鳴らして割るとですね1万5千近くになっちゃったんですよ確か。でそのパン教室っていうのを受けることによって、自分のパン教室の差ないしは何があればそういったものに人は価値を持って払うのかっていう調査も含めてですね、まあ、1万5000円とかを払ってパン教室に行ったりとかすることもあるので、一旦ちょっと極端な高めの講座とか行くと自分の価値観が崩壊するので、そういったことでこう自己肯定感を高めるとか罪悪感をなくすっていうことも必要だと思います。ですから自分を貶めている低い金額の価値観の人にはお金もそれだけの金額しか入ってこないし、お金に対して罪悪感を持っている人はお金もね、喜んでお金を受け取る人のところにお金って流れていくんですよ。まあそれはお金の心理になる、お金を擬人化した心理で考えると多分わかると思うんですけどもね。要は躊躇しない、むしろウェルカム大好きって言ってる人のところに当然人が好きっていう人のところに寄っていくのと一緒でですね、お金が好きって言ってる人のところにお金は寄っていくので、お金を使うことないしは、いただくことに罪悪感を持ってる人はずっとそのスパイラルから抜けられないんですね。だから稼げませんとか高い金額つけられませんっていう人は自分で自分の価値を貶めてることになるので、まずはそのマインドを変えないと、そもそも赤字ないしは、貧乏スパイラルからはなかなか抜け出ることができない。で、がめつく稼げって言ってるんじゃないんです。お金を受け取ることを罪悪感を持たず許可を出そうっていう、それだけのことを言ってるだけなので、で、さらに私はもう一つ皆さんに伝えてるのは、お金が全てではないということです。お金は手段であって目的ではない。目的はあなたにとって豊かな人生を送ることなんですよね。でその額も当然違うと思うし、それが手段なだけだって分かれば、逆にその、
金額に対する価値とかブロックも消えていくはずなんですよね。だからお金に変な執着あったり、逆に罪悪感を持ってる人っていうのは、自分の気持ちの中の潜在意識にお金は汚いと思うものがあったりとか、するんだと思うんです。そうするとですね、やっぱりお金も寄っていかないですね。なので、お金と自分も対等である関係を築くことがお金に好かれるコツ ですね。はい。だから私は卑屈なというか、お金に対してないという家庭環境に育った時に、お金の価値っていうものは分かってはいたんですけども、だからといってお金に支配されることはしなかったっていうのは、手段だっていうことを理解していたからだと思います。あと、もっと極端な話ですね。死んだらあの世には持っていけないんですよ、お金って。だから生きてる時にどれだけこう生きる、お金として価値があるお金の使い方をしてあげるかっていう、お金に対する礼儀ですね。だから品格あるお金の使い方っていうのも考えていく上でですね、あまりにもこうそんな金額もらったらいけないと思う、レッスン構成をしてしまうと、結局自分自身も貧しくなっていくし、心も貧しい。心が豊かな人でないと、人を喜ばせるっていうのは結構難しいんですよ。お金がなくてキュウキュウしてる顔色が悪い先生が、来てる生徒さんをどうして喜ばせられるんでしょうっていうのがあるので、まずは自分が豊かになることですね。それは心持ちもそうだし、実際の金銭的なお金もそうです。ということなんで、今日はですね、自己肯定感とお金の話を、取り上げてやってみました。価格プライシングは非常に重要な項目になるので、金額を決めていく時のマインドの参考にしてもらえたらというふうに思ってますので、そんな観点から考えてみてください。それでは。